脅威ですよ、ええ、どっから来てもおかしくない、おかしくない、そしてどっか帰ってくる、そしかし実際には今度ヨーロッパでは民族主義がどんどん台頭して、海外主義が台頭するわけですから、ますます差別感を、いつかどっかで爆発するという悪循環